タイムシフトマシンのコンデンサー交換だ。はい、今日もやっチャンネルの DIY 編が始まりました。今日はなんだっけ、タイムシフトマシンのコンデンサー交換だ。キーンってなるコンデンサーキーンってなる原因がコンデンサーだろうということでコンデンサー交換をしてみます。はい。はい、ちょっと出て。OK よ。コンデンサー1、2と3、4つ交換していけば、多分このコイルを中心にキーンと基板全体が振動してなってるみたいなので、なんかこれ面白いよ。多分全体の電圧が揺らいでるんだと思うんですね。その電圧が揺らぐ理由がコンデンサーがもう抜けちゃって電圧の安定化ができてないんじゃないかと。これなんか面白い。の取り外しと取り付けをこのハンダゴテでやっていこうと思います。発光のハンダゴテでこれがかなりいい使い心地なんですよ。電源を入れると430度に設定してて、じわじわと温度が上がっていくんですね。160、170。このスピードで温度が上がって、もう10秒ぐらいで使いたい温度にたどり着きます。よし。これはハンダをね、こうやって細ぎ取るスポンジ。よし、取れた。これがマイナスがこっち。
これで電源を入れてならなければいいと。さて、なんかならない。よし、スイッチオン。ならない。治った。コンデンサーだ。原因はコンデンサーだ。ならない。電源を切ってみると、治ったよ。いいものなくなった。音が消えてるか見てみます。消えてるね。治ったね。OK。原因はコンデンサーでした。バイバーイ。